どうもゆちチャンネルです。いつもご視聴いただきありがとうございます。なんとですね、今回はメルセデスベンツ GLB の180をお借りすることができましたので、高速の試乗インプレッションと市街地の試乗インプレッション合わせてねやっていきたいかなと思います。ではですね、早速走りながら車両の説明とかですね、加速感、乗り心地、静粛性、いろいろと話していきたいと思いますので、早速行ってみましょう。行ってきます。合流からね、もういきなりスポーツモードに今しましたので、ここからね踏んでいきたいと思います。では行きます。30キロから3、2、1、ゴー。あ、もうこれで制限速度だった。どうかな。微妙っちゃ微妙だな。ちょっともう一回やってみましょうか。では、続いてノーマルモードでやってみましょう。あ、ノーマルがねないんですわ。そういえばこの GLB の車両はコンフォートだよね。コンフォートでやってみましょう。では行きまーす。3、2、1、ゴー。なるほどなるほどなるほど。分かってきた分かってきた。ちょっともう一回スポーツで、もう一度スポーツでちょっと試させていただこうかな。だんだん分かってきましたよ。それでは行きます。スポーツモードでのベタ踏みフル加速です。では行きます。3、2、1、ゴー。なるほど、分かりました。分かりました。皆さんね、よーく分かりましたよこれ。ではちょっと燃費にも悪いのでコンフォートに戻して、ゆっくりね流しながら走っていきたいかなと思うんですが、ですね、ここに来る前にですね、しばらくね高速乗る前に街乗りを走ったのと、高速もしばらく走ってみて、運転支援システムとかね予防安全システムに関してもいろいろと試してはきたんですが、今ねフル加速試してみてようやく分かりました。で、この GLB180 っていう車両はエンジンのスペックがですね 1.3 リッターのガソリンとターボが組み合わさったエンジンなんですけど、最高出力がエンジンだけだと130馬力前後、135馬力ぐらいのはずです。なのでそこまでねハイパワーな感じではないんですよ。今さっきスポーツモードにしたのとコンフォートでね床までドンとベタ踏みで踏んでみた感じ、やっぱりね排気量相応のパワーっていう感じですね。だから NX と比較しちゃうと最後の伸びが全然ないです。伸びてかないです。だから出足はやっぱターボがかかるんで、ちょっとブーストがかかった感じでぐいぐい引っ張っていくような感覚はあるんですけど、ある程度の速度を超えたあたりから速度の伸びが伸びなくなります。 NX とかだともうどんどん速度が上がっていく感じがあるんですけど、この GLB180 だともうベタ踏みしても一番初めの初速のドンっていう加速があるんですが、ある一定の速度まで速度が上がりきってしまうとそこからはじりじりと上がっていく感じですね。ちょっとね加速に関してはパワー不足感は否めないかもしれないです、この車は。なのでモデルが今3モデルあるんです。180と 200D っていう2リッターとディーゼルターボのモデルと、そちらは4駆になるんですけど、それと35っていうちょっとね上のトップグレードが GLB の中でも最上級のグレードモデルがあるんですけど、高速でのゆとりあるパワーを求めたいって思ったら180じゃなくて 200D にした方がいいかもしれないですね。ちょっとパワーに関してはそれは感じましたね。
ただ日常域で使う分にはまあそこまで問題はないのかなと思います。ただ街乗りだとどうしてもこれ7速の AT なんですよね。どうしても1速目2速目あたりの変速ショックがね、無段階変速機ではないので、そのあたりの変速ショックを結構感じるかもしれないですね。特にハイブリッド乗りが一発目に乗ると変速ショックはすごく感じるかなと、気になるかなと思います。どうちいさん、加速 NX と比べてあんまり変わらん？でもなんかドッカーンって感じはあるでしょ。グッとした感じはあったね。最初だけ。でも伸びがないんだよねこれ。初速の加速はいいんだけど、その後の伸びがねちょっとないんで、まあそのあたりがね排気量の違いがだいぶ違うんでね、ある程度しょうがないのかなというのはあるんですけど、ちょっと非力かなと感じちゃいますね。で、あと静粛性に関してなんですけど、結構音正直入ってきますね。まあエンジンの音だったり、あとマフラー、後ろからのマフラーの音だったりとか、あとロードノイズですね。床からの、ロードノイズとかが、結構入ってくるような感覚がありますね。エンジンの回転数自体は、80キロで流して2100回転ぐらいなんで、抑えられてる方じゃないかなとは思うんですけど、80キロで流しててこの感じなんで、スポーツモードで2100ぐらいの回転数ですね。コンフォートで80キロで流して1700回転ぐらいなんで、このぐらいの領域であればまだ許容範囲ではありますけど、これ多分もう10キロ20キロ速度上げてったり、あと新東名の120キロ区間で120で流すってなると、結構ねエンジンの音、マフラーの音、排気音、あとロードノイズが若干気になるかもしれないです。で、この GLB は今タイヤが純正で23545の20インチ履いてるんですね。AMG ラインっていうオプションパッケージをつけるとタイヤが20インチになるんですが、 AMG ラインパッケージつけないと純正は18インチのタイヤになるんですね。で、ランフラットタイヤとかではなくってノーマルタイヤになります。BS ですね、ブリヂストンのノーマルタイヤになります。タイヤサイズも NX のね20インチと全く同じ。扁平率だけがね、NX は23550の20インチなんですけど、これは23545なんで、クラウンスポーツと同じですね。クラウンスポーツと同じ扁平率で、インチだけはねクラスポのが21、こっちの GLB は20インチになるんですけど、若干やっぱロードノイズとエンジン音は気になります。で、やっぱ特にね気になるのがやっぱ踏み込んだ時ですね。スポーツモードであってもコンフォートモードであっても、踏み込んだ時の音がすごくね入ってきます。今もここからね中間からぐっと加速しようと思ってこう踏んできますよね。これもベタで踏んでるんですけど、やっぱその音が結構グーンっていう音がね入ってくるんですよ。で、意外と中間加速も伸びが悪いんですよね。RX の 350、2.5 リッターのターボのモデルとかだと、もう中間加速もね、多少のターボラグはあるにせよ、結構ね、すごい加速が得られるんですよ。もうグンとなるぐらいの。だけど、このやっぱりね、1.3 リッターのガソリンターボなんで、もう排気量自体がやっぱり小さいので、ターボの力もそんなに強くないんですかね。こう、ぐんとこの今ベタ踏みで踏んでも、そうですね。こうやっぱぐんとしたね、爆発的な加速にはならないですね。で、やっぱりターボラグも、0.5 秒ぐらいある感じですかね。一応パドルシフトがね、ここについてるので、この辺でね、低速から引っ張っていく感じだと、ラグもそこまで気にならないかなとは思うんですけど、ターボにしてはパンチないっていう感じです。で、一応このモデルは廃屋仕様で、リッターあたりの平均燃費が、WLTC モードカタログ値で、14.2 とかだったと思います。カタログ値なんで、そこから2キロぐらいは落ちるとして、リッター10から12出れば
いいかなっていう感じですかね。廃屋仕様でそこまでめちゃめちゃ経済的ではないですよね。 GLB180 このモデルは車両本体の価格が637万円からとなってます。2、3年前とかだと500万円台で車両本体価格変えてたのが、もう今やっぱりだいぶ値上がりしちゃいまして、価格が上がってるんですよね。車両本体の価格で見ると、100万弱ぐらい上がってると思うんですけど、結局オプションの値段もその分上がってるんですよね。で AMG ラインパッケージでも約59万円ぐらいしますし、それ以外でのコンフォートパッケージとかレザーインテリアのパッケージとか、あとアドバンスパッケージだったかな、なんかそういうパッケージがいろいろパッケージングがあるんですけど、 AMG ラインと、コンフォートをつけたとしても、もうそれだけでね約100万近いオプションになっちゃうんですよ。でその100万近いオプションが車両本体に乗ってくるんで、乗り出し価格で見ればガソリンモデルの諸費用がだいたい30万円前後かかってくると計算しても、この180の乗り出し価格って AMG ラインとコンフォートつけたとして、750、60万はかかってくるんじゃないかなと思います。でさらにルーフ装備なんかつけると、もうそれだけで20万円上乗せになっちゃうんで、結構ね排気量のモデルから見ると高いんですよね。 1.3 リッターのガソリンターボで750万770万ぐらいになっちゃうのかな。なんかそう思うと、じゃあもう5、60万プラスして RX の350ガソリンターボを買ってもええかなっていう風にパワトレだけで見ると思っちゃいますね。ただね GLB のいいところって7人乗りであったり、そういう多目的に使えるっていうんですかね。ドライブだけじゃなくって買い物、送迎、キャンプとかですね、あと大人数での旅行とかですね、そういう多目的に使える SUV っていう風に見れば、コスパはいいのかもしれないですね。ただエンジン自体は前のモデルからの引き継ぎとなってるんで、大きくね新しく刷新されてるわけではないみたいなんで、ちょっと悩ましいところではありますね。乗り心地に関してなんですけど、乗り心地はねこれねすごくいいです。で AMG のラインをつけると確かね電子制御のダンパーかなんかがついてくるはずなんですよ。多分その兼ね合いもあって、今コンフォートで走ってるんですけど、乗り味ね結構マイルドな感じです。悪くは全然ないですね。これ走行モードを今コンフォートなんで乗り味もマイルドですし、ハンドル自体もねすごく軽いんですよ。取り回しがよくって、これ最小回転半径 5.5 メートルになるので NX よりも小回りが利く車となってるんですよね。でコンフォートモードだとハンドルも軽くなるし、サスペンションもちょっと柔らかいふわっとした乗り心地になりますし、走行モードをスポーツに変更するとハンドリングもややハードめというか、ちょっとしっかりとしたハンドリングになるっていうんですかね。ちょっと重めのステアになります。で足の方もやや硬めのサスペンションになるって感じですね。なので NX のナビ AI-AVS と似たような感覚はありますね、F スポーツモデルの。でもね乗り味はすごくいいです。乗り心地結構いいです。20インチのタイヤで。あとはね安全装備に関してちょっと話していこうかなと思うんですけど、これ今クルーズでセットして走ってるんですが、今回のマイナーチェンジを機にですね、このハンドルが静電容量式になったんですよ。なんで NX と同じですね。触れてるだけでレーントレーシングアシストとレーダークルーズコントロールをシステムが自動で行ってくれるようになったんですけど、ちょっとねそれを試してみたら、やっぱちょっとレーントレーシングアシストが若干甘い感じがします。どっちかっていうとこのね左側に寄ってくと右に修正で、今度右に寄ってくと左に修正で、また左に寄ると右に修正みたいな感じで、ちょっとねやっぱ NX とかトヨタ
のレーントレーシングアシストと比較するとやや粗めかなっていう感じがします。精度がちょっと粗いような感覚ですかね。なんで速度が本当にね100キロとかで設定しちゃうと結構バタバタするかもしれないです。バタバタっていうか自分で結局はソーダの修正をしなきゃいけないっていうんですかね。全部機械にあとよろしくお任せっていう風にはいかないかもしれないですね。あとデジタルインナーミラーもオプションで設定されてないので、フレームレスなんで見た目はね結構スタイリッシュでまあいいんですけど、でもこのぐらいの車格とかでね結構全長も大きいのでデジタルインナーミラーはやっぱりオプションでは欲しいところですよね。でベンツのいいところなんですけど、やっぱりねインテリアの質感の高さがね上げられるんじゃないかなと思います。でそれともう一つはインフォテインメントがめちゃくちゃやっぱ充実してます。特にレクサス、この僕がね乗ってる NX と比較するとやっぱりねベンツのこのフル液晶メーターやっぱめちゃくちゃかっこいいなって思いますね。綺麗ですしアニメーションも滑らかで、ドライブモードを変えるとその都度メーターの演出も5つぐらいねパターンがあって変わりますし、やっぱねそういう部分ねすごくね上手にできてるなーって思います。内装の質感に関してもこうレザーの使い方、このピアノブラックみたいなエンボス調のねパネルだったり、あとこのアンビエントライトのねギラギラなアンビエントライトのこの光量の多さだったり配置だって、このエアコンのダクトのところまで光ってますからね。これやっぱりすごいおしゃれでかっこいいですよね。フットライトとかもね純正でめちゃくちゃ明るいですし、アルミとねこのピアノブラックとシルバーを上手にあしらった感じでね、本当にね1ランク2ランクもね上のグレードの車に乗ってるかのようなやっぱ高級感のある内装かなとは思いますね。でそれとやっぱりねこの外車と日本車国産車の、大きな違いっていうか、NX とか RX と比較して装備の違いで大きいのがやっぱりねベンチレーションがないことなんですよ。ベンツって S クラスでもほんとね最上位のねグレードじゃないとオプションで付けられなかったりするんで、ほとんどのモデルでねベンチレーションの機能がついてないんですよね。シートヒーターとかハンドルヒーターはついてるんですけどそれ以外ではねつかないんですよ。でやっぱ夏場今日みたいなね35度クラスの暑い夏場でましてやシートが本革じゃないですか。そういった中でねこうシートベンチレーションがやっぱりないってなるとやっぱお尻と背中結構ね蒸れます。蒸れるし T シャツとかでもやっぱりひっついたような感覚がありますし、やっぱりねベンチレーションはね夏場高温多湿な日本ではあった方がいい気がしますね。だからこういう GLB とかね GLA とかにもベンチレーションつけばいいのになと思うんですよね。そしたら本当にねベンツ買われる方、オーナーに新しくなられる方とかね結構いらっしゃるんじゃないかなっていう気もするんですけどね。それとですね今回のこの GLB 新しくマイナーチェンジして大きく変わった点がですね、センター部のこのパッドがねなくなっちゃったんですよ。で前のモデルではパッドがねあったんですけどナビ画面とかを操作をするで、そこがね単なるねなんか物置というか小物入れみたいになっちゃってて、でねこの小物入れとかもまたね絶妙な大きさで携帯も置けないですしガタガタしちゃって、これ何置くんだろう、小銭鍵とかかな、なんかほんとねちょっとしたもんしかね置けないかなと思います。でも一応滑り止めマットとか引いてあるのでイオン対策とかあと滑り防止の措置は施してあるんでその辺はねいいのかなとは思うんですけど、ちょっとその辺質感的に残念ですよね。前のモデルのねパッドを残して欲しかったっていうオーナーさんも結構いらっしゃるんじゃないですかね。やっぱりですねこのベンツのレーントレーシングアシストがねちょっと精度が悪い感じがしますね。なんかねところどころねレーンのトレーシングが外れちゃうんですよ。だからレーンの認識がトンネルに入ってしばらくすると全然目視で白線とか見えてるにもかかわらずレーンの認識しなくなっちゃう時とかがあるんで、この辺はね
ちょっと弱いかもしれないですね。これ絶対レクサストヨタだったら、今のこの状況だったら確実にレーンとレーシングアシスト外れないですからね、この程度だったら。でもこれね、時々ね、パーンってね、認識しなくなって外れるんですよね。で、またしばらくすると認識するっていうところがあるんで、やっぱそう思うと、国産の先進装備と予防安全技術、この辺は結構優れてるんじゃないかなって、改めて実感しますよね。こういう輸入車とか乗ると。ということでですね、最後にですね、この GLB180 の、私個人の独断と偏見ありありな総評をね、話していこうかなと思うんですが、比較するのがですね、私が直近で乗った NX とか RX とか、このぐらいの車格だとそのあたりがね、車両金額的にもライバル車両になってくるんじゃないかなと思うんですけど、やっぱり NX、RX と比較すると、この GLB180、これのパワトレに関しては、私的には、そうだな、1.3 リッターガソリンターボでも日常的に使う分にはまあ十分だと思います。そんなに不満はそこまで出ないんじゃないかなとは思うんですけど、私個人としてはやっぱりね、もっとねモアパワーが欲しいかなと思っちゃいます。低速域からせーのドンって踏んだ時のベタ踏みの加速とかも、最初はねぐいぐい引っ張ってね伸びのある加速示してくれるんですけど、途中からやっぱり頭打ちになっちゃって伸びがね鈍化しちゃうんですよね。金額的に見れば RX の F スポーツガソリンモデルが買えちゃうぐらいの金額なんで、乗り出しがそれだったら、RX の350でいいじゃんってなっちゃうかもしれないです。車体もね、もう一回り、二回りぐらい大きいかもしれないですね。全幅が 1920mm あること考えれば。この GLB1835mm なんで、NX よりもね、全幅狭いんですよ。NX の方が幅広なんですよね。だからそれを思っちゃうと、RX でいいじゃんっていうところがありますね。パワトレに関しては。で、その静粛性に関しても、RX とのライバル比較で言えば、全然 RX の方が静かですね。なんなら NX と比較しても、私は NX の方が静かなんじゃないかなと思います。やっぱロードノイズですね。ロードノイズがやっぱ気になりますと、あとエンジン音の遮音ですね。RX のターボエンジンの方がドッカーンって踏んだ時もやっぱ車内に入ってくるエンジンのこもり音なんかもものすごい低減されてますし、あちらはねアクティブサウンドコントロールがついてるんで、逆位相の音をね疑似的に出して中和してるっていう、そのせいもあるかもしれないですけど、にしてもねやっぱ全然静粛性は RX もしくは NX ですね。で乗り心地に関しては私は結構好きですね。今の NX350H バージョン L も悪くはないんですけど、電子サスペンションがついてるっていう兼ね合いもあって、コンフォートとスポーツで乗り味がね変えられる、ハンドリングの味付けも変えられるっていうのもあるんで、乗り味に関してはそこまで文句は全然ないかなと思います。全然乗り味はいいかなと思います。20インチのタイヤ履いてますしね。あとは経済的な部分ですよね。1.3 リッターのガソリンターボなんですけど、燃料はね廃屋仕様となってますし、燃費も WLTC モードで 14.2 とかなんで、実質ね日常的に使ったら10から12ぐらいじゃないですかね、実燃費が。でそう思うとやっぱ RX とか NX はハイブリッドモデルだったらリッター20とかねカタログ値でありますし、日常域でも多分16、17ぐらいは全然伸びてくると思うんで、RX の350ガソリンターボと比較するとね、それと比較してしまえばこっちの GLB の方がまだね燃費いいかなと思うんですけど、RX のターボモデルとかだと多分リッター7、8ぐらいになっちゃうと思うんで、それ考えればねこっちでもいいかなと思うんですけど、たくさん走る方だったらね別に180じゃなくて 200D のねディーゼルターボ、2リッターのディーゼルターボモデル買えば燃料も軽油でねさらに経済的なんで、そっち買ってもいいかもしれないですね。ただ
内外装の質感とか、この辺りはねベンツいいなって思います。なんでレクサスもねこういうベンツのいいところだけをね取り入れていただいて、こういう iPad みたいなねフル液晶メーターとかねやっていただきたいですね。古き良きレクサスのこう品質というか、スピンドルグリルであったりとか、昔ありましたよね、アナログ時計とか、ああいうのは残しつつ、こういう最先端なこうアニメーションがね滑らかで見栄えもすごくいい、情報量もめちゃくちゃ多いこういう液晶パッドとかは最新のものを導入していただいてね、日本車ならではの伝統のある高品質な車を匠の技でね、レクサスオールウェイズオンの精神で作っていただきたいかなと思います。ということでですね、今回はベンツの GLB180 の高速試乗インプレッションをお届けさせていただきました。最後までご視聴いただきありがとうございます。過去動画にはなるんですが GLB の内外装なんかも紹介してますので、お時間ある方ですね、よかったら過去動画の方もチェックしてみてください。一応概要欄にリンク貼っておきます。それ以外にですね、このチャンネルはレクサス関連の試乗動画であったり内外装、あと私独自のですね比較系動画なんかもいろいろ上げておりますので、よかったらそちらも過去動画でチェックしてみてください。いいねとチャンネル登録も合わせてよろしくお願いします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。